理研の大波です。それでは、このようなタイトルで発表させていただきます。我々のデータベースはですね、バイオイメージング、その、生命の画像データのデータベースということですので、まあバイオイメージングの、ところから少し、ご説明させていただきたいと思います。生命科学におけるバイオイメージング、イメージングの意義ですけれども、ここに書いているように、その細胞内外の構造や生命分子の空間分布、そしてそれらの動態を、まあ、詳細にありのままに捉えることができるという、解析法です。で、これはその生命現象の背景にあるメカニズムを理解するために最も重要な研究手法の一つとして、まあ、もう一つの分子を、まあ、注目するような、そのオミックスのアプローチと、まさにその両輪として、これまで生命科学の分野で、まあ、重要視されてきた、解析手法であります。で、このようなそのバイオイメージング の研究手法なんですけれども、近年、すざましい勢いで発達が続いております。で、ここに書いているように、いくつかの、顕微鏡が、まあ、新しい、まあ、顕微鏡が開発されてまして、この数年の間でも2つのノーベル賞が取られているような状態になっております。で、これ見れば、ものがわかるということなので、非常に強力で、現在の研究においては、まあ、この最先端のイメージングの技術を使えるかどうかが研究の競争力を決定づけてしまうような状況になっています。ところが、こういうその最先端のイメージング技術というのは、そのごく限られた、まあ、ハイスキルな技術者や、あるいはその市販品としてもとても高いものになってしまっていて、まあ、なかなかその、多くの、まあ研究者がこれら その最先端のイメージング機器、あるいはデータに触れることができないという状態になっていて、その研究の公平さというところに問題が出ております。まあ、そこで問題の解決策として今、世界中で議論されているのが、その、先端イメージング技術のオープンアクセス化と、それからデータのオープンアクセス化ということになっています。で、我々はそのこの問題に非常に前から気になっておりまして、それで SSBD データベースというプロジェクトを進めてきております。で、これは、左にあります、その再利用性の高いバイオイメージングのデータを、豊富なメタデータを付与して共有する形のその高負荷のデータベースである SSBD データベースと、それから、まあ、あらゆる論文で発表されたバイオイメージングデータを共有するための公共リポジトリとしての SSBD リポジトリというこの2つのまあ、データリソースを我々としては供給してきました。で、これはもともとはその JSP の、まさに NBDC のプロジェクトが契機で始まっておりまして、2013年にその生命動態システム科学の総合データベース、統合データベースとしてこの SSBD が始まったんですけれども、まあ、当初はそのバイオイメージングデータと生命動態のデータを中心としたデータベースだったんですが、その後コミュニティの皆さんからの要望に応える形で、徐々にそのバイオイメージングのデータベースとしての機能を高め、さらにはそのリポジトリのサービスも欲しいというやっぱりコミュニティからの要望がありまして、リポジトリのサービスも2016年に開始しまして、2019年にはそれらを正式に SSBD 高付加価値データベースである SSBD データベースとリポジトリとしての SSBD リポジトリに分離するという形で今現在に至っております。で、このような形で SSBD ずっとやってきたんですけれども、まあ、JSP の、皆さんの、サポートと、それからコミュニティの皆さんのサポートのおかげで、かなり広く世界に認知されるデータベースになってきております。右にありますように、エントリー数とかデータの量も、最近特に爆発的に増えておりますし、あと、いくつかの国際誌から、特集の記事を書かれるような状態になってきて、世界でもかなり有名な活動になってきております。で、一方ですね、こういう活動は我々だけがやってきたわけではなくて、世界的にもやはりその先ほどの、研究オープンアクセスの問題は問題にされておりまして、世界的なレベルではグローバルバイオイメージングという、世界アライアンスが組まれまして、世界レベルでこの問題にタックルするということを、ずっと2016年に結成されたんですけれども、議論してきました。で、その中で特に、イメージングのデータに関する部分に関しましては、イメージングデータ作業部会というのがこのグローバルバイオイメージングの中に設立されまして、私とそれから、生命科学の画像データの
マネージングソフトウェアとして、もう世界のデファクトになっているオメロというシステムを開発した、ユニバーシティ・オブ・ダンディの、ジェイソン・スウェドロシって非常に著名なサイエンティストなんですけれども、まあ、この2人が、共同座標として、この作業部会を引っ張って、まあ、このイメージングデータの、まあ、世界的な共有に関する、まあ、ルール作りとか仕組み作りをどうするかということを、まあ、全世界の研究者と議論を続けてきております。でその、まあ、一つの、まあ到達点として昨年に、このバイオイメージングデータのデータ形式の標準化と、まあ、データ共有リポジトリの整備に向けた提言というものを、これはネイチャーメソッドのところに出させていただきました。で、ここの中にはいろんなことを書いてるんですが、まあ、一つだけ、取り上げて話しますと、この共有システムのデザインとして、このリポジトリとアデッドバリューデータベース、高付加価値データベースというこの2回構想の、データベース構造を提案しております。でこれは何かと言いますと、その、データを共有するときの今やスタンダードになっておりますというか原則になっております、フェア原則というのがあるんですけれども、これ見つけられる、アクセスできる、総合運用できる、再利用できるということが、まあ、重要ですということなんですが、これをやろうとすると、実は実際の現実とのジレンマがあると。つまり、データを活用するためには、非常に良い形でリッチなメタデータが付けられてなきゃいけないんですけれども、それを付けるためには時間と、まあ、労力がかかると。ところが、まあ、データはやっぱり作成された後、できるだけすぐに公開されて、まあ、すぐに見られるようにしたいという、まあ、要望もあって、この2つは結構、まあ、相反するものなんですね。そこで、まあ、まずそのどんなデータでもパブリッシュしたものは、まずリポジトリに、まあ、最低限のメタデータをくっつけて公開すると。でその中で、まあ、特に利活用性の高いものに関しては、この、よりリッチなメタデータをつけて、アデッドバリューデータベースとして公開していきましょうという、こういう2階層の、データの、共有システムが、まあ提唱されております。で先ほど紹介しましたように、日本におきましては、もうすでに我々が、アデッドバリューデータベースとしての SSBT データベースと、リポジトリとしての SSBT リポジトリを整備して運用しております。それから、ヨーロッパにおきましては、アデッドバリューデータベースとしては、エンパイアと、それから IDR。それから、リポジトリとしては2019年にバイオイメージアーカイブというのが設立されて、ヨーロッパにおいても、まあ、整備されたということで、現在のその世界の、まあ、ランドスケープは、このような形で日本とヨーロッパにおいては、この2階層の、まあ、システムが、まあ、機能して運用されているという状態で、まあ、これを全世界に広げていこうという活動を今、我々のワーキンググループを中心に行っております。で、メタデータがとても大事という話をしましたけれども、メタデータのその世界標準化という動きもやっておりまして、これも2019年に、バイオイメージアーカイブ、EMBL で、このような形のワークショップが開かれて、それで、まあ、日米欧で集まった研究者で、まあ、そのバイオイメージのイメージングデータのメタデータの標準化について議論しました。で、まあ、それらの議論の結果も、まあ、昨年やはり同じ形で、連備という形で、まあ、ネイチャーメソッドの方で、提唱されておりまして、まあ、これも、まあ、各年ごとにアップデートしながら、まあ、固めていこうというふうに今のところコミュニティで考えております。で、我々が目指しているのは何かと言いますと、まあ、やっぱ生命科学のデータの、まあ、共有システムとして、グローバルな共有システムとして、まあ、DNA、RNA の塩基配列とか、PDBJ のようなタンパク質の立体構造のような、まあ、日米欧のシステムが、まあ、動いております。で、バイオイメージングにおいても、そのようなシステムを確立して動かそうということで、今、まあ、我々、世界レベルで議論しております。で、アメリカどうなってるんだってことですけど、アメリカもようやく動きが始まっておりまして、バイオイメージングノースアメリカという集団ができまして、アメリカでも急ピッチで今、まあ、動きが始まっておりまして、日米を中心としたシステムが作れるんじゃないかと今、考えております。まあ、このようなバックグラウンドの中でですね、今回我々は、この課題を、申請させていただきました。で、一応4つのことを考えておりまして、1つはまず日本において、この SSBT のデータベースをさらに、深めていくということで、まあ、コミュニティあるいは大きなプロジェクトと連携して、さらに皆さんに活用していただくと。それから、先ほどから言っているように、こう世界中、特に日米欧のシステムをきちっと整備して、日米欧でデータが参照できるようなシステムを確立すると。
で、その上でそれらを活用するため の、 その、まあ、特にこれからはクラウド基盤で、まあ、AI を使って解析するような話になってきますので、そういうことができるような情報基盤を設立すると。で、その上で、今度は、まあ、サステナブルにしなきゃいけませんので、まあ、学人というか、NII を中心に今、作っておりますオープンサイエンスの基盤にうまく載せる形でサステナブルなシステムを作っていこうということを提案させていただいております。これは我々のチームの現在のメンバーで、今回は2つ、伊藤賀と京田がポスターを出しておりますし、ね、いくつ何人かのメンバーが参加しておりますので、ポスターセッションで皆さんとお会いできればと思っております。最後になりましたけれども、やはり、このデータベースを、まあ広げていくためには皆さんの協力が非常に大事で、論文を発表するときにはぜひ SSBD デポジトリにデータを登録してください。それから特に利活用性の高いデータを、獲得するときには SSBD データベースにぜひ声をかけてください。そうすると、リッチなメタデータを作りつけるというところ、交換に作業を、まあ、データを取得のところからサポートできると思いますので、ぜひ、こういう形で、まずはデータを、まあ、作るところから、登録するところから共同作業させていただければと思っております。以上です。